さんこんにちは、山本和子です。今日もスナック和歌子形式でやっていきたいと思います。テーマとしては、自分には価値がないとか、自分は空っぽだって思う方へ、今日はお伝えしていきたいと思います。っていうのも、自分には価値がないとか、自分は空っぽだって思うのは過去の私だったんですね。で、どういうふうに乗り越えたかっていうことを今日はお話できたらいいなというふうに思っています。そもそもなんですけど、私結構周りと比べることが多くって、周りはみんなキラキラしてんのに、なんか自分だけ引きこもって読書生活してるの何なんだとか、すごい思ったりとかして、周りと比べると自分は何も成し遂げてないような気がするとか、自分には何も積み上がってないような気がするとか、すごい焦りを感じるわけですよね。でも、それって本当に事実なのかなって改めて考える必要はあるわけですね。要するに、なんか自分がすでに持っているものに対して目を向けてあげることができていない状態っていうふうに、考えられるわけです。例えば、キラキラな分かりやすいフォロワー数とか、分かりやすい指標ではなくって、例えば、自分が失敗して挫折したけど、それを乗り越えてきた経験とか、いろんな学びを深めていった経験であったりですとか、いろんな、乗り越えてきたことは、めっちゃ地味だし、わかりやすい指標には、ならないけど、でも確かに自分の実りにはなったな、とは思います。で、やっぱり、私多分思考の癖みたいのがあるのかなと思うんですが、自分には何もないって思う思考の癖がすごい、自分には何もないっていう焦りとか空虚感を埋めようとして新しい知識を詰め込もうとしてた時期が結構長かったんですけど、でも一番大事なことって何かを詰め込むことじゃなくて、今すでにあるものとかすでに持っているものに気づくことだと途中から気づくようになりました。過去ってどういう風にも解釈することができると私は考えていて、後から過去の出来事が意味付けされることもあると思うんですよ。過去の失敗とかコンプレックスをどう乗り越えてきたかっていうことは確実に自分の実りにはなるし、自分の糧にもなると思うんですよ。それは一つの、積み上げではあると思うんですね。具体的に自分の場合はどうだったかっていうと、私は本当に自分が空っぽだっていう焦りがすごい強くって、みんなと同じスタートラインにまず立たなきゃいけないみたいな気持ちがすごく強くって、で、社会の裏道とか、社会の近道とか探さなきゃみたいな、すごい焦燥感があって、で、それですごい失敗したんですけれども、そこで、今までの考え方とか生き方って間違ってたのかもしれないっていうことに気づいて、で、いろんな、経営者さんとかの自伝を読むようになったんですよ。で、たくさんの人の自伝を読んだ時に、社会の近道とか裏道を探すんじゃなくって、姑息に探すんじゃなくって、もう正々堂々と誠実に生きていくことが一番大事なんだなってことに気づいて、そこから人生やり直したっていうか、考えを改めて生き直したら結構人生が好転していったので、そこはすごい学びになったなっていうふうに思います。本来の私は、静かに物事を深く考えたいとか、本質について学んでいきたいとか、人生を深く理解したいみたいな、そういうところが強い人なんですね、私。だけど、どうしてもやっぱり人と比べちゃうから、パッと見キラキラな人を羨ましいって思ったりとか、やっぱりフォロワー数って多くなきゃいけないのとか、多くないと価値がある思われないのとか、やっぱり人と比べることも多少あるわけですね。長く読まれる本を私は執筆していきたいとか、一人でもいいから私の言葉で誰か人生が変わったとか、
すごい前向きに生きられるようになったとか、そういう人がいてくれたら嬉しいなとか、そういう生き方がしたいなっていう人生の軸があるんですね。私にももちろん認められたいみたいな気持ちはあるわけですよ。で、私あんまり不特定多数の大勢に認められたいっていう気持ちはあんまり強くなくって、どちらかというと、この人に認められたいなとか、で、特定の人物がやっぱいるわけですよ。で、その人に、認められたいから多少頑張りますが、でもその人が私を見て、私のフォロワー数だったりとか、キラキラっぽさのなさとか、そういうところで判断するんだったら、それまでのご縁だったのかな、と私は思いますね。なんかその人に本当に認められたくて、じゃあフォロワー数も増やしますとか、それで自分をなくしてしまったら本末転倒なので、まず自分を満たして、それから、この人にもし認めてもらえたら、だったら嬉しいなぐらいの気持ちで頑張ってます。はい、まとめです。自分には価値がないなとかって思ってしまうのは、やっぱり人と比べてしまうっていうところが大きいと思うので、自分なりの生き方の物差しを作って、自分なりの豊かさとかを見出していく。で、自分にあるものとか、すでに持っているものに気づくっていうことが大事というお話でした。はい、今日はここまでです。ありがとうございました。